ます。聞こえてない。だろ今はね、ちょっとサーモアのちょっと教えてください。言葉男子の言葉お願いします。いいですか？ミリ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 みんなミリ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 パチはこの意味は1パチ。わかる？パチは1パチ。2パチ2パチ。わかる？ミリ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 パチやパチや2パチ2パチ2パチ。ヘイヘイはそれでみんなホー。ヘイヘイ私みんなはホー。お願いします。ヘイヘイホー。ヘイヘイホー。ミリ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 パチやパチや2パチ2パチ。ヘイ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 ホー。ありがとうございます。サモサモアサモ
は女性のみの踊りで、鳥のさえずりを表現している踊りだそうです。みんな年寄りやから。ここで。もう一人の人は。あなたこっちです。おお、すごい。みんな一緒に。ミリ。バッチや。la